私は上野駅長の下村です。本日待望の新幹線上野駅開業を迎えることができましたのは、ひとえに国鉄をご利用していただいておりますお客様のおかげだと深く感謝している次第でございます。新幹線上野駅開業に伴いまして、東北上越地方とも時間が大幅に短縮され、文化経済など多方面にわたり新しい時代を迎えるわけで、今後の発展は計り知れないものがあると思います。上野駅は明治16年に開業し、東日本の玄関口としての役割を担ってまいりましたが、今日から新たな歴史の第一歩を踏み出すわけで、お客様にさらに一層楽しい旅をしていただきますよう、職員一同頑張ってまいりますので、よろしくお願いいたします。皆様、ただいまより各駅のチャイムを聞きながら東北新幹線の旅にご案内いたします。本日は東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。ただいま上野駅を定刻に発車いたしました。車のご案内できます。1号車から4号車まで自由席です。次は大宮です。次は小山です。次は宇都宮です。次は那須塩原です。次は新白河です。ただいま時速240キロで走行中です。まもなく郡山に到着いたします。次は福島です。蔵王トンネルを出ますと、次は広石蔵王です。次は仙台です。次は古川です。次は一ノ関です。次は水沢江崎です。北上川を右に見て、まもなく北上です。
次は新花巻です。次は終点盛岡です。お疲れ様でした。盛岡です。今日は新幹線をご利用いただきましてありがとうございます。皆様、引き続いて上越新幹線の旅にご案内いたします。ただいま上野駅を発車いたしました。次は大宮です。この列車は大宮を西国に発車いたしました。次は熊谷です。次は高崎です。次は上毛高原です。列車はただいま日本一長い大清水トンネルを走行中です。次は越後湯沢です。次は浦佐です。次は長岡です。次は燕三条です。次は終点新潟です。